日々の真実の5月24日セルフの直接覚知はセルフの常在常住の経験ですってありますね。で、マハルシがセルフって言ってるのと他の、まあ、宗教者とか哲学者たちが言っている真理ね、あるいは神は一緒です。まあ、究極の実在って言えば言葉としてはね大変結構なんですが、セルフにしても神にしても真理にしても究極の実在にしてもあくまでも何かを指す言葉、人間の言葉ですのでね。で、それは何かっていうのはそれを確知した人にしかわからないっていうことなんですね。例えば皆さんは iPod っていうと、あ、これってわかるでしょ。ところが iPod を見たこともない人にね、 iPod、アップルの iPod って言葉で言ってもね、直接 iPod を知ったってことにならないでしょ。そういう商品があって、まあそういう名前あるいはブランドなんだなっていう間接的な知識に過ぎないでしょ。で、ここでマハルシが言っている直接覚知ね、英語ではダイレクトパーセプションってなってるでしょ。パーセプションの愛が抜けてパーセプトンになってますね。あと直していきます。で、直接知るっていうことはどういうことなのかって、まあ、まずそれを吟味しなきゃないんですね。昨日ね、センシング、フィンキング、オブジェクトなどって話しましたでしょ。それで、対象が外にある場合にはね、オブジェクトね、対象が外にある場合には皆さんはそれを直接どうやって知るかっていうと、このセンシングなんですね。感覚器官を用いて見たり聞いたり触ったりして、確かに自分で、例えばリンゴの藤っていうのは美味しいですよねって言われても、食べたことがない人がどういう味なんですかって誰かから聞いたとします。あるいは生産者に問い合わせて電話でね、それで直接知るっていうことは、まあ、今ちょっと有線放送で遮断しましたがね、夏の星空観測会をやりますって言ってたでしょ。ここのね、南川村の、あの公民館、頭良くないんだと思うんだけども、毎年こういう曇り空の時星空観察会って案内するのね。そしてもう今日ダメだよ、雨降りそうだよって家内に言うわけね。で、午後になってポツポツ降ってきてるのに、まだ頑張って今晩星空観察会やりますって夕方になってやっと諦めてね、延期しますっていうの。頭がね、優柔不断じゃないのね。多分講師どっからか呼ぶのでね、何が何でも人たくさん来てほしいんですよ。
講師が来るからには天気悪いからってね、人5、6人しか来なかったらかっこ悪いって思うのか。でもこれもう数年続けてなんですよ。だから日を変えてみたらいいのね。必ず統計からしたら大体晴れる日とかってありますんでね、まあ、それはともかくね、直接知るっていうことは、リンゴの富士っていうのを生産者から味を聞くとか食べた人から聞くじゃなく、自分で1個サンプルを食べてみないと分かんないでしょ。巨峰っていうのは美味しいですねって言ったって、甲州ぶどうの小さいのしか食べたことない人がね、巨峰の味を人から聞いて、ああそういうもんですかとかって聞いたって、直接知ったことにはならない。ですからここの直接各地じゃなく直接近くっていうのは、皆さんの場合は自分自身の感覚器官を用いて対象を経験することであると言えますね。ところがセルフっていうのは対象になり得ないんです。オブジェクトではないんです。そこが難しいね。オブジェクトであるならね、星空の星であろうとね、リンゴだろうとブドウであろうと iPod であろうとね、皆さんは知り得る可能性を持ってるわけ。全部知ってるわけじゃないでしょ。何でも知ってるなんて嘘ですよ、ね、何でも知ってるっていうのはごく一部を知ってるっていうのと一緒ですから。対象であるものは皆さんの感覚感を聞いてセンシング、そして判断機能シンキングを用いて知ることができるかもしれないけれども、オブジェクトとならないものはセンシングとシンキングは無効であるって、まずもう一度理解しておいてください。対象化されないものは自分の感覚器官の働きと感覚作用ですと思考作用を用いては覚知できないっていうことです。知り得ないっていうことです。じゃあどうしたらいいか。感覚とか感覚作用とか思考作用を超えないといけないわけですね。それを超越したものでしか知ることができないっていうんだから、星空観測会って言ったって皆さん肉眼でね、土星の衛星23個あったそうなって、あんなの近くできないでしょ。まあ未開民族の人たちだと僕らが望遠鏡で見るような衛星まで見るそうですけどもね、それも限定されてますよ。ということはね、感覚器官あるいはその代用品、天体望遠鏡とか、逆に細かいものは顕微鏡とかね、あるいは補聴器とか集音器とか、いろんな補助手段、感覚器官の機能を拡張する補助手段を用いても、どんなにそれを拡張していっても限界があるっていうことです。だから限界があるもので限界のないものを知ることはできません。限界のあるもので知ることができるのは部分だけです。ですから科学とかね、僕らの感覚作用とか、全ては部分的にしか知ることができないので、普遍知ではないんです。普遍的な知識、普遍知ではないんですね。普遍の知ではないんです。ですから僕らは肉体にこだわる限りね、あるいは自分の頭脳、ブレイン、頭に依存する限り真理を知ることはできないっていうことです。それを何度も何度も自分に言い聞かせてね、すぐ忘れるから。科学者は真理を知ろうと思って巨大な電子顕微鏡、巨大な天体望遠鏡とかね、いろんな手段を用いて研究して紙のからくりを解き明かすと思ってるけども、それはいつでも限界があるんです。観察しているのは自分なんだしね。だってどんな巨大な天体望遠鏡だろうが、どんな優れた精神電子顕微鏡だろうがね、それでね自分の目を見ることできますか。自分の目でも見れない。じゃあそれを拡大したらどうだって、機能拡張したらどうだって言ったって、目で目を見ることはできない。それぐらいのことしか人間ってできないですよ。鏡で見たらそれは映像であってね、目で目を見てることじゃないから。
だからマハルシがここで言っているね、セルフの直接隠しっていうこと、うん、だからセルフのところね、対象化できないセルフの直接隠しはって皆さん頭にいつでも入れとかないといけない。もしそれをでも隠しできるならば、それはセルフの常在常住の経験です。直接隠し、僕が知覚って言わないのは、知覚っていうと感覚器官を使った場合の働きなので、覚醒の覚と知るをね用いて、知覚をまあ逆さまにしたような感じになりますね。覚知はセルフの常在常住の経験です。要するにセルフリアライゼーションで、マハルシが16歳の時に経験したようなセルフリアライゼーション、私は体でも心でもない常在のあれだって分かること、僕らはそれを経験してないわけです。だから経験するにはどうしたらいいだろうってマハルシたちは方法を教えてくれてますので、その方法を実習すればいいわけです。それ以外の方法を探してやろうって言ったってね、感覚作用と思考作用を使ってはできないんだから、本いくら調べたって無駄なんですよ。真理を確知した方々の語録を実習するより他ないんですよ。で、みんなが共通して言っているのは、どのようなね、下脱者も言っていることは、人間の思考作用では神、真理、セルフを確知できないっていうことなんです。だから考え事には価値がないって僕が言うと皆さん非常に抵抗を示したけれども、その、価値がないものになんでこだわるんですかね。価値がない人間たちが書いた活字を皆さん頭に仕入れ込んで、それを自分の先入観念として大事にしてるけども、それも価値がないことなんですよ。昔だって言われると皆さんの自負心がね、ムカムカっとしてね、それを否定しにかかるけども、否定するのも考えですから、それも価値がないんですよ。否定しようがしまいが考え事っていうのは価値がないんですよ。神、セルフは直接覚知された時にだけ知られます。間接的にね、牧師さんや、盆さんからね、まあ、神や仏とか聞いたってね、それは直接覚知したんじゃなく、間接的な知識を得たに過ぎないっていうことです。仏教教養講座とか、そういうのは全部間接的な知識をもらうために、まあ、タダで行くとか、300円払うとか、そういうようなことですね。だから体操するとか呼吸法を実習するとか、それらは直接ね、神セルフを覚知する手段じゃなく、そこに行くためのはしごみたいなもんだっていうことです。何度も何度も言われてますようにね、彼岸に渡るイカダ、あるいはイカダを組んでみたりとかね、そういうようなことでね、ゴールではないっていうことです。それは神が信者の前に何か特別な姿で現れるようなことではありません。もし特別な姿で現れたなら、それはこのオブジェクトですから、クリシュナ神であろうとね、あるいはイエス・キリストのような人であろうと、オブジェクト、対象化されるものはセルフではないんですよ。だから私は神を見たとかね、献身ってあるでしょ、神を見たとか、天の声を聞いたとか、そういうふうに対象化されたものは真理ではないっていうことですよ。だそういうことをきちんと知っていればバカにされるわけがないんだけれども、みんな正しい知識持ってないでしょ。神様を知るには教会に行ってね、心を清らかにしてお祈りしてねとかって、まあそういう方便にごまかされてね、で話聞いてるうちにそれが神だって勘違いする人たちがいるわけなんですね。プンジャジがクリシュナ神と遊んだどうのこうのって言ってね、ラマナ・マハルシに得になって言っても、現れたり消えたりするものが実在かって聞かれれば、もう二の口も告げられない、二の言葉も出てこないわけですね。ですから対象化、真理は対象化されないっていうのをきちんと知っているマスターにつかないと、パーパージぐらいの才能があったり優れた要因であったとしてもダメなんですね。
からラーマクリシナがカーリーカーリーってやってるのと、ラマのマハルシが対象化されるものは神ではないっていうのと月とすっぽんの差があるんだって、まあ嫌なこと言うとまたラーマクリシナ好きな人たちに文句言いますけどね。悟り、セルフリアライゼーションは一時的ではなく永続的でなければ何の役にも立ちません。もし一瞬あるいは一週間、10日、1年とかね、髪を隠ししたっていうならそれは髪を隠ししたんじゃなく何かを通して覗き見ることができただけでそこには到達しなかったっていうことですね。そこに例えば川が海に流れ込んだら海の水になるようにね、戻らないっていうような例えでインド人たちは川が海に流れ込むようにとか、塩で作った人形、塩人形が海に飛び込んだら海になって塩人形は溶けてなくなってしまったとか、まあそういうような例えを言うんですけれどもね、もう戻らないっていうことですね。不変、仏教では不変って言います。帰らない、帰る、還暦の還です。不変、帰らない。不変でなければ常在、常住、常在のセルフを経験したということにはならないということもあるし言ってる。一時的に悟ったんですがとかって、プンジャの弟子たちとかね、いろんな人たち一時的に光を見て恍惚の状態に入って数日続いたんですが、私は髪を失ってしまったんですとかっていうのは別にセルフを体験したんじゃなくね、光を見たとか、なんとなくそういう恍惚境に入っていい気分でいたとか、それだけの話でね。プンジャの、特にプンジャの弟子にたくさんいるし、その他の、まあ、マスター方の弟子たちにもいるんです。そういうことを言う人たちがね、そういうのにバカにされてはいけません。四本の手を持った神が現れるのが永遠の悟りでありうるでしょうか。四本の手ならそれは対象化されたものですから、それは一時的な名毛現象に過ぎません。マハルシがね、いろんなみんなが光を見たとか音を聞いたとかね、献身体験をしたとか、そういうのはマハルシの境地からしたら名毛現象に過ぎませんっていうことですね。一時的に何らかの対象を自分の感覚作用と思考作用を通じて認識してみたっていうだけです。で、感覚作用と思考作用を通じては認識され得ないものですから、対象化されないものは。対象化してみたっていうのは自分の大発識の色眼鏡で見たっていうことなんですよ。わかるでしょうか。皆さんも何らかのイメージを大発識に溜め込んでおいてね、それで何かを見たっていうことですよ。そのような現象にも見るものがいるはずです。いつでも見るもの、感覚世界であれね、何であれ、外の感覚世界である、こういう物質世界である、皆さんの夢の体験とか、あるいはビジョンとか、もしかしてあったにしても、いつでもそれを見ている自分がいるわけですね。見ているもの、普通はこの見ているものはエゴです。セルフじゃなくアハンカラ、エゴ、私がという思いが見てるんです。 I think that 何々と一緒で、 I see 何々の時に I があるわけですが、その I はエゴです、自分意識。人間としての私がっていうことですね。あるいは女としての私が、男としての私が、そういう限定された私なんですね。見るものである主体たるセルフだけが永遠の実在ですって言ってる時には、マハシがこう言った時には、見るもの、通常の見るものであるエゴを見ることができるものっていう意味です。自分を見ることができるものがもう一つある。その自分、エゴっていうのは、目覚めたり夢見たり寝たりしている三つの状態を持っているって前何度も説明したと思うんですが、その三つの状態をね、常に覚知している存在があるって、そのことをマハルシはセルフって言ってるんですね。眠ってしまった自分じゃないんですよ。
ああよく寝たっていうのは英語がね、ああよく寝たって言ってるんですけれども、起きた後そのね、英語が寝ている間に寝てるって知っているものがあるっていうことです。それをトゥリーヤ第4位というわけです。目覚めている状態、夢見ている状態、熟眠状態が3番目なので第4位トゥリーヤっていうわけですね。その目覚めている状態、それから、ね、夢見ている状態、それから熟眠している状態、それらの3つの状態、現象世界ですね、いわば。それを完全に隠しているもの、それがセルフで、それを女性化の、女性化した神、それがトリプラー、トリプラー神です。ラハスヤっていうのは秘密っていう意味ですから、その現象世界3つの状態を完全に隠している第4位として存在する女神様、それがトリプラーで、その秘密を解かれているのがトリプラーラハスヤという成分で、今僕肯定しているところですね。その第4位に入ったことがないわけですね、僕らは。強いて言うと無思考状態、目覚めている時の無思考状態が第4位なんですけども、一瞬たりとも第4位なんですよ。必ずそういう時間帯はあるんだけども、それだっていうふうには確知しないものですから、しょっちゅう考えてるもんでね、あの無思考状態になった状態をか、あの確知できないほどボケっとしてるんですね。皆さん食事に30分時間かけたとしてね、30分口を動かしてると思います。ゴクンと飲み込んだりした後、次なんか取るまでね、休んでるはずなんですよ。でも30分食事したら、あるいは15分ね、10分とかしたら、何分で食事したのって言うと10分とか15分とか言うでしょ。その間ずっと食べてたって人間って勘違いしてるんですよ。30分口を動かし続けてたのって聞いてごらん、この家族に、うん、あるいは観察しててごらん、相手を。ちょっとの間口閉じたりなんだりしてるから、食べ始めたら最後までパクパクだったってそんなことないだよでも気がついてないのね。どれぐらい口動かしてね、どれぐらい休んでたかって、まあ男の人たち特にね、あるいは食事終わって美味しかったっていうから、ね、夕食に朝何食べたか覚えてるって言ったら、おかず全然覚えてないとかね、昨日のこと聞かれたらもう全然覚えてないとかね、うちで食べたっけかな、外でとか、わかんなかったりしてね。もうそれぐらい自分で何しているか、何を考えているかね、何を話し聞きしているのかって人間ってあんまり覚えてないんですね。それは今他、食べながら他のことを考えてるからですよ、きっと。かなりの方は多分食事しながら、昨日のオリンピックの結果どうのこうのって考えてるんだろうと思うんですがね。まあ、僕はあんまりテレビ見てないけど、カメラ。小さなテレビで2階に行ってからなんか見てるんだと思うんですよ、おそらくね。そうすると自分で気になる結果とかね、そういうようなものが朝食の時にも蘇ってくるから、なんか考え事してるのはわかるんですけどもね、何考えてるかわかんないけども、大体オリンピックのどうのこうのだろうと思うんですけどもね。ところが食べている本人はそういうことわからないわけなんです、何考えているかをね。外から見たらわかるんですけどもね、考え事している人間っていうのはね、本人はわからないわけなんですね。で、そのわかるわからないもいずれも英語で、マハルシが言っているのはそういうわかるわからないとか状態が変わる英語ではない、状態の変わらない常時気づいている不変意識ですね、常時気づいている主体であるセルフのことを言ってて、それだけが永遠の実在です言ってるわけですね。神が100万の太陽の光として現れたとして、ね、まあ100万の太陽が一斉に現れたような光を見たとかっていう表現があるんですよ。で、そう見たとしてね、それは対象化されたものでしょ、やっぱり。神が100万の太陽の光として現れたとして、それが神の直接覚知体験と言えるでしょうか。もし見るものと見られるものに分かれるなら、それは神のあるいは真理の直接覚知体験ではないってマハルシ言ってるんですよ。神のビジョンを見るためには目と心が必要です。ビジョンっていうのは神を
何らかの客体対象として見ることを言って、光として見たり、あるいは音として聞いたり、あるいは神々しい姿として見たりとかって、そういうことを言ってるわけです。もしそうだとするならね、それは外的ではないだろうけれども、内的な感覚作用と思考判断に過ぎないでしょ。それは感覚や判断能という媒介による間接的知識ですが、見る者の自覚は直接体験です。ラマナ・マハリシが16歳の時にセルフリアライゼーションした時にね、その聖典も知らなかった、それから修行もしたことなかった、誰かからそういう神のいろいろなことをね聞いたこともなかった、でも肉体死、そして心の思考停止を経て直接知り得たものがあった。それがセルフだった。でセルフリアライゼーション、セルフの直接覚知だったんですね。それはしたものにしか、そういう体験をねしたことがあるものにしかわからないことです。まあこういう話を禅僧たちにすると、そういうのは悟りとは言いませんって、何にも知らない人たちが真理を否定するのね。っていうのは、悟りはこういうもんだっていう仏教は仏教なりの固定観念を持ってしまってるからです。ですから宗教のあらゆる知識っていうのは忘れなきゃないんですよ、宗教上の。幸い洋画はね体操程度で終わってたから、日本で澤田先生がいかに洋画の洋画は宗教であるって言ったって、その宗教澤田先生も実現してなかったので、まあ意味のないことですけれどもね。まあ、いずれにせよ既成宗教であろうと、佐田先生流の説明であろうとね、直接体験してない人が言うことは何にも信用できないっていうことです。だから僕をも信用しなくていいんですよ、マハルシを信用したらいいんですよ。だからマハルシを信用してもらうために、いつでも原点としての英語、マハルシがこれでいいと言った英語と並べて出してるわけなんですね。で英語に出てこない必要な単語があったら、カギカッコないでサンスクリットの単語とか、場合によってはタミル語、あるいはマハルシがタミル語からサンスリともに訳したもの、そういうようなものを、例えばここの英語で言うと最後の方にプラティヤクシャダイレクトエクスピアリアンスって出てるでしょ。ダイレクトエクスピアリアンスって言っても、直接経験ってね、皆さんがプラティヤクシャっていうのを僕取ってしまってね、皆さんがダイレクトエクスピアリアンスっていう英語だけ見たとすると、ダイレクト、直接の体験だから、私はこの目で見た、この耳で聞いた、それがダイレクトエクスピリエンスだって思われると困るので、プラティヤクシャって出しておくわけです。で、プラティヤクシャを調べていくと、まあ皆さんの調べ方もあんまり知らないかもしれませんが、その感覚器官を用いて、知り得たとか、そういうのは、ダイレクトエクスピリエンスとは言わないんだって宗教的な、本質を理解することができる。時が来る時のために一応そう出しているだけで、まあ今週は来ないのかもしれませんけどね。ですからプラティヤクシャとかサークシャって直接のとかいう形容詞ありますけれども、あるいはアパロークシャとか直接っていうことを意味するいろいろな単語ありますけれども、それと僕たちが感覚感を用いて直接どうのこうのっていうのは違うんだっていうようなことを、もう一つ皆さんはさらにね学習しなきゃない時にはいずれは来るでしょう。感覚や判断の、ね、さっき言ってたセンシングとかティンキング、あるいはジャッジングという間接知識のというのは間接知識に過ぎないということです。間接的知識ですが、見る者の自覚は直接体験です。マハラシが体験したようなセルフ、エゴじゃないセルフリアライゼーションというのは、聖典にも頼らないし、マスターにも頼らないし、一人で体験するっていうことですね。一人ってエゴがなくなった状態の一人、独語にカイバリアですね。一人でっていうとまた、自分自身になるんだな、誰とも会わないでってみんな考えるから、それもまた間違うのでややこしいんですけどね。一人って言っても、エゴがある一人とエゴがない一者は別なので、まあその辺もいくら説明しても説明だけではしょうがない。見る者の自覚だけが主体たるセルフの直接覚知体験です。ということで、その、
そういう人は私は悟ったとかって言わないですね、自分ではね。究極の解脱者であるとかは言わないし、天の声を聞いたとも言わないわけですね。どうしてるかっていうと、質問がなければマウナ、ピュアサイレンスに従しているだけなんです。普通、解脱した人がね、自分からあちこち講演会場を求めて歩き回るとかね、そんなことないです。そういう意味ではイエス・キリストやゴータマ・ブッダより、ブッダよりラマナ・マハルシはもはるかに高度なマシな境地にいたんですよ。イエス・キリストもゴータマ・ブッダもだいぶ説法の生涯を送りましたがね、まあ、それはそれなりの役目があったんでしょうが、もっとマシな人、聖者っていうのは黙ってるもんですよ。マウナ、弱目。だから皆さんの生活の中においても、おしゃべりしたりテレビ見たり食べたり飲んだりしている時よりもね、思いの手放ししている時の方が幸運を知るんですよ。そういう修行している時の方がね、考え事しているのはくだらない自分、手放そうとしているのはまだマシな自分、実際に手放しが効くっていうのはよほどサッタに近づいているっていうですね。和辞典引いている時は幸運しくないんですからね、お勉強してるんだからなって言われる必要ないんですよくだらないことしてるだけなんだから分かんないから英単語調べてるだけでさっぱり偉くもなんともないんだよキリスト教であれ、イスラム教であれ、またヒンズー教などであれ、それらの信徒たちが神、アッラー、ブラハマンなどを思い言うとき、それらは心、脳で思い描いたシンボル、偶像としての象徴であり、対象化したもの、アッラーをね、あるいはブラフマンを、あるいは神様を対象化して礼拝するっていうのは、成熟した武道者がやることではない。自己の正体である真理そのものではありません。みんな神様を崇めるのは好きでも、神様を崇める自分の正体は何か、私は誰か、不安はを究明することには関心を持たないから教会や寺院に寄り集まって、寄り集まるのが好きなだけですね。教会とか寺院とか教室とかね、文化教室とかね、いろんなもの、それは寄り集まるという楽しみ、快楽のために大体集まるんだろうと思うんですよ。本当に修行をしたいって人はいつでも一人でいるもんですよ。僕は常にそう思ってます。講習会もやってきましたし、今でもこう最後のところやってますけれどもね、集まるのが好きでは僕はないんですよ。でもほとんどの先生たち見てるとね、集中業とか主催したりね、そこに生徒を連れて参加していくっていう、なんかイベントへの参加の楽しみでやってるのね。いや、それは修行じゃないと思うんですけど、修行会とか近づくと張り切る講師の先生たちいるし、また岩井さんたちも澤田先生のね、最強授業に行く時なんかそわそわしたでしょ。高橋さんたちと行ってた頃ね、また来年も行こうねなってね、ピクニックと同じようなウキウキした気分になりませんでした。うん、集まるのが好きっていうことですよ。バンブーさんがにしても月一遍、月二遍とか集まるの、集まる日はなんかウキウキしませんでした、瀬川さんや安崎さん。ねえ。寄り合いが、洋画教室ってそうでしょ。寄り合うのが好きなんですよ。ピアノ教室、バイオリン教室なら生徒さんが来て月謝置いててくれるのが楽しみなわけでね。別に、生徒が上手くなろうがどうなろうがね、どうでもいいようなことでね。どうせピアノ教室やバイオリン教室に来るの大したのいないんだから教えてる自分も大したことないんだしね、芸術家じゃないんだしね。だからより集まるのが好きっていうことは、子猫や子犬たち、野生の動物でも熊たちでもね、じゃれ合ってるでしょ。あれと一緒です。一人だったら寂しいんだよ。うん、だからじゃれ合いたいんだよきっとね。そこなんかご質問ありますか。直接各地ね、そこにプラティアクシャって出てますが、
一応覚えておいたらいい言葉なんですけどもね、ダイレクトエクスペリエンス、プラッティアクション。ラマナ・マハリシの読んでるとしょっちゅう出てくる言葉なんです、プラッティアクションっていうのは。他にも動詞もいくつかありますが、ここでは一つだけ覚えておいてください、プラッティアクション。で、ダイレクトエクスペリエンスと英語ではね、訳されてるけれども、まあ、プラティアクションはダイレクトエクスペリエンスなんだけれども、but not through senses、感覚を通じてではなく、感覚器官を用いてね、直接知ることをマハリシ言ってるのではないんですね。ダイレクトエクスペリエンス、but not through senses、感覚器官を通じてではないっていうこと。not by でもいいし not through でもいいけれども、その後 senses and discrimination、 判断ね、 discrimination あるいは judgment、 判断ね。判断しなくてもいいような直接確知っていうことですね。特別なければここはここまでにしておきましょう。